日本では電力送電工学について学んでいました。電力供給の安定化を図るための送電線技術をメインに研究をしていました。オーストラリアを選んだ理由は気候がいいのとアジアから近いっていうのが理由にあります。で、パースを選んだ理由としては自然豊かなところなので再生可能エネルギーであったり勉強に集中できる環境が整っているっていう観点でマードック大学を選びました。なんかこの建物は全部再生可能エネルギーで賄われているっていう話をしてて、この屋上全部はソーラーパネルが敷いて、そのエネルギーをこういう照明とかに使っている感じになってます。日本の大学ではエンジニアの観点からしか学ぶことができなかったんですけれども、こっちのマードックではエンジニアかつマネジメントの観点からも学ぶことができるのでマードックで学ぶことにしました。こっちの大学院はコースが非常に細かく分かれているので自分が所属したコースに特化した専門性の高い授業を受けることができています。いつもはここで勉強してて、授業は基本的にここのクラスか隣の教室でいつも授業してます。前学期にエネルギー経済の授業を取ったんですけども、今までそういう経済の授業を取ったことがなかったんですけど、新しくプロジェクトを立てるときに消費者のことも考えなきゃいけないので、そこで経済学を理解していくっていうのが一つの、キーポイントになってくる。個人的には面白いなと思いました。太陽光発電に、一番興味があるんですけども、それを、発展途上国にどういうふうに導入するかっていうことに、興味を持っていて、世界中から再生可能エネルギーに興味を持っている学生が集まるので、日々の授業からいろんな刺激を受けて、勉強することもできます。今学期はブータン、パキスタン、インドからの留学生が非常に多くて、多くの学生は国のエネルギー機関で働いてこっちで再生可能エネルギー学んで国の発展に貢献したいっていう学生が多いので、日本人は僕一人だけです。オーストラリア人の学生ももちろんいるんですけれども、そういう人たちは何年かの職歴を経てから学校で勉強している人が多いです。一番思い出に残っている出来事は期末テスト後に友達とハンバーガーを食べに行ったことです。期末テスト期間はすごい忙しくて学校の外から出ることがなかったので、外で食べたハンバーガーをすごく美味しく感じました。特に電気系を狙っていて、再生可能エネルギーに関する機械であったりとか、そういうビジネスを行っている会社に就職できたらいいなと思っています。日本でその再生可能エネルギーをエンジニアとマネジメントどっちからも学べる学校はないので、来学期から実際のプロジェクトに参加することもできるので、それの経験っていうのは強みになるんじゃないかなと思ってます。成績は結構、単位取るのも難しいんで、それもあって先生たちもそこまで高い評価を出さないので。先学期の成績はどうでしたか？前学期はその一番、最近興味を持った経済の授業で HD 取れて、他の授業では全部 D っていう結果になったので、個人的には満足しています。